どうも皆さん、森のニーナです。今日の動画は若さの象徴、肌の弾力が欲しいと強く願う30代の女性必見、2000円台のスキンケアで叶える厳選アイテムを今日は紹介していきます。それでは始まります。スタート。最近は毎日つけたいくらいお気に入りのカラコンを見つけたのでマンスリーに変えました。大きめのサイズ感なんですけど、色味が裸眼がそのまま大きくなったみたいな感じなのですごくおすすめです。なんだかんだ瞳が大きくなるとちょっと柔らかな印象になるっていうところが好きなので、大きめのカラコンやめられません。今日の洗顔料はリサージュのマイルドフォーム。肌調子はごわつき少なめ、乾燥度合い調子いい時の8割ぐらい、くすみ具合調子いい時の8割ぐらい、毛穴調子いい時の8割ぐらい、全体的に通常運転だいたいちょっと調子いいです。最近化粧水の前に使うコス RX の6ペプチドスキンブースターセラム。導入美容液って今の時代ちょっとお金出せばめっちゃいいアイテムってザラにあるじゃないですか。なんですけどプチプラだとアイテム自体が肌にいい変化を与えるくらい影響があるものってなかなかないんですよ。なんですけどこれはまさにそれ。今私2ヶ月ぐらい使ってるんですけど、使い続けることで肌自体に少し弾力感が生まれてきた気がするんですよ。その価格帯ね、そういう導入美容液は初めて出会いました。テクスチャーはこうほぼ水なんですけど、触ってみると少しとろみ感じます。まずは全顔に塗っていきます。次にこれ最近私がおでこをなんとかしたくて編み出した名付けて手のひらパック。やり方は手のひらに大量に出します。5プッシュくらいで引いちゃわないでほしいんですけど、こうやってふわってこの状態を保ちます。基本的にどのスキンケアアイテムもできるんですけど、とろみが強ければ強いだけやりやすくなります。このまま手のひらでじわじわ浸透させます。液体で肌を溺れさすイメージです。はい、こんな感じです。おでこだけ溺れました。油分が少なめなので次に使うアイテムの邪魔をしないと、キメとかハリとかいろんな肌悩みに特化した6種類のペプチドがこれ1本に入ってるんですね。なのでエイジングケアを導入美容液でも取り入れたいっていう方にもとてもおすすめのアイテムです。化粧水は SNP ゴールドコラーゲンエクスパートトナー。美白とシワ改善両方できちゃうっていう化粧水です。ちょっとね変わった化粧水なんですけど、これ砕けたゼリーみたいなテクスチャーなんですよ。面白いめっちゃ砕けたゼリーじゃないですか。ちょっと金粉みたいなやつも入ってるんです。伸びはこんな感じです。油分感がそんなにたくさんあるわけじゃないのにどこまでも伸びます。テクスチャーに厚みがあるので1回でも重ね付けしたような馴染み方します。腕で見るとね面積が大きいので分かりやすいかな。めちゃくちゃ透明感が出ます。すごい角質が潤ってます。香りはローズの香りです。私の彼にもね試しに使ってみてもらったんですけど、この香りがすごい気に入ってました。最初は面白いテクスチャーを使ってみたいなと思って使い始めたのがきっかけなんですけど、塗った直後のお肌がプルンとした見た目になるんですよ。その瞬間だけかもしれないけど若返るみたいな疑似体験が面白くて、日中用の塗り直しとして最近めっちゃ使ってました。かなりとろみが強いので手のひらパック全顔にもやりやすいので全顔にしていきます。プチプラのいいところは10振りぐらいのね量をパックできるっていう。はい、馴染んだ。あとはこんな感じです。化粧水の時点でめっちゃくちゃツヤツヤになります。そんなに油分がないのにちょっとパーンとしてるように見えるの分かります？これですよ、私がさっき言ってた若返ったような疑似体験。プルンとしてません？見た目で言うと水分が補給できているなっていう透明感とか角質が光って潤ってるような感じがあるんですけど、触ってみるとベタつかないんだけど表面に薄い油分感は感じます。なので私みたいな皮膚が薄くて潤いを保ちにくいっていう人にもすごくおすすめです。だから重たくないんだけど軽すぎずしっとり感が残ってくれる、まさに30代の女性にも使いやすい化粧水だなと思います。で成分なんですけど、これの成分はナイアシンアミドが入ってるので、そのナイアシンアミドが美白効果があるんですよ。
よ。ただこのナイアシンアミドってその張りとか弾力とかいろんなエイジングケアができる成分でもあるので、このナイアシンアミドだけでもエイジングケア成分としてめっちゃいい。それに加えて極小コラーゲンっていうのが弾力ケアができます。なのでまさに美白&弾力ケア化粧水って感じです。めっちゃ使ってたっていうせいかもしれないんですけど、1週間ぐらいでその肌のその明るい印象っていうのは感じられました。ただこの化粧水だけじゃなかったので、同じシリーズのクリームがあるんですけど、どっちのおかげかはわからないんですけど、今日の動画のテーマに合ってそうだなと思ったのでこの化粧水にしました。続いて美容液を塗っていきます。メラノ CC 薬用シミ集中対策プレミアム美容液です。今日の動画って張りと弾力アップの動画だよね。どうしてシミニキビ予防のこの美容液をニナさん選んだのって疑問に思う方もいると思うんですけど、エイジングケアの基本的な全般の悩みはもうナイアシンアミドとビタミン C さえあればいいんじゃないのかって私は思ってるくらいおすすめしたい成分なんですよ。張りとかね、出す成分も大事なんだけど、ビタミン C でダメージを修復したりダメージを予防するようなアイテムも取り入れた方がいいなと思ったので、こちらを今日は選びました。じゃあなんでピュアビタミン C とビタミン C 誘導体が2種類入ってるこちらを今日の動画で紹介しているかっていうと、ピュアビタミン C ってすごくその普通のビタミン C よりも効果が高いもので、ビタミン C 誘導体っていうのはビタミン C になる一歩手前なんだけど、その壊れにくく安定性の高いっていうので、しっかりとそのお肌にアプローチをかけるためにすごくいい組み合わせだなと思ったのでこちらを選びました。で、予防するだけじゃなくてビタミン C ってコラーゲンの生成を促す効果もあるので、本当に今日のテーマにぴったりの美容液です。テクスチャーはこんな感じでビタミン C なのに透明です。質感はとってもオイルに似てます。ピタッと密着する分滑りにくいです。なのでこれを塗るときは少し摩擦に気をつけながら塗るのがおすすめです。それでは顔に塗っていきます。これ集中美容液なので、気になるシミだったりニキビがある箇所にポイントで塗るのもいいんですけど、全体的なシワ、コラーゲン、エラスチ壊れないようにっていうケアをしたいので、私はこんな感じで手のひらになじませすぎず1往復ぐらいしてこうやって包み込むようにしてなじませます。ビタミン C って結構臭いものが多いんですけど、これに関してはむしろ心地の良い柑橘感があります。はい、こんな感じです。透明感、張り、弾力マシマシです。本当に美容液が塗り終わったのでクリーム塗っていきます。クリームはこちら SNP ゴールドコラーゲンエクスパートクリームです。さっきの化粧水のクリームバージョンです。化粧水同様に美白と弾力ケアができるクリームです。このクリームも特徴がちょっと面白くて、毛穴栄養保湿クリームなんですよ。で、どうして毛穴栄養保湿クリームかっていうと、弾力感を与えることにとにかく特化したクリームなので、毛穴って引き締めるんじゃなくて弾力感を持たせることによって毛穴が目立ちにくくなるっていうのは、私も4年間の間で弾力系の乳液だったりとかクリームとか使ってて、やっぱりそういうアプローチの仕方が一番毛穴が目立ちにくくなるんです。この SNP って自社の研究所があるんですよ。なのでその肌への浸透力を極限まで高めてエイジングケアに自信を持って歌ってるブランドさんなんですよ。最近これを気に入ってる理由は、とにかく使用感が気持ちいいんですよ。クリームって油分が多いものが多いじゃないですか。なので疲れてる時とかはちょっと塗るのが億劫。ただこれはジェルじゃないんですけど、水分のような伸び方だったり馴染み方で、そのむしろ気持ちいいみたいな使い心地が、その怠ける心を消し去ってくれるというか、めちゃくちゃいいんですよ。で、テクスチャー的には黄色みのあるテクスチャーになってます。で、こちらも金が入っているんですけど、透明じゃないのでちょっと見えないですね、全然。で、この極小コラーゲンとゴールドによってハリケアがしっかりできるという仕組みになってます。見た目はバームの化粧品のような盛り上がった感じの質感なんですけど、伸ばしてみると見てください。これめっちゃ気持ちいいんですよ、塗り心地が。効果的にはこれもナイアシンアミドと極小コラーゲンが、メインの成分になってます。
保湿成分としてはシアバターとスクワランが入っているので、結構優しめの保湿成分が入ってます。人型セラミドも入ってる、アミノ酸も入ってる、結構デパコス級のクリームです。馴染んだ後はこんな感じです。もう塗った側のね、透明感が全然違いますよね。心なしかちょっとこっちの方がしぼんでない感じがする。保湿感で言うと表面はベタつかないんだけどしっとりしている。お顔に塗ってみると、気持ちいい。塗った時にクリームの厚みが塗り終わるまで保ってくれるので、キメに沿ってこういう螺旋状の塗り方でも摩擦を感じにくいんですよ。クリームって結構重ね付けしてもあんまり変化がないことって多くないですか、化粧水と違って。なんですけど、このクリームに関しては重ね付け度合いで仕上がりが変わるんですよ。多分その油分に加えて水分感も多いので、化粧水のように吸い付き感が良くなったり明るい印象感が変わったりとか、時間が経ってくるともっちもちですね、マジで。水分と油分のバランス的には五分五分かってくらいバランスが良さそうな触り心地です。仕上がり感で言うと、さっきの量を塗ると軽い仕上がりじゃないです。割としっとり重ためだけど触り心地はベタつかない。どこでゲットできるかっていうと、9点と楽天で購入できるんですけど、買うんだったらおすすめは3月1日から9点メガ割がやってるので、その時に買うのがおすすめです。はい、このクリームで仕上げでもいいんですけど、最近私がハマっているのがこの部分用の美容液、ソフィーナ IP 潤い高密着ショット松清とここからファイン数量限定で発売されてるメイクの上から使える部分用の美容液なんですけど、最近これを仕上げで目元に塗ってます。目尻だけじゃなくて目頭にもシワができるって気づいて、目元周り半径10センチぐらいはもう全体的に塗っちゃいます。でこれ伸びもいいので本当に安心。これ口が小さいので小さい範囲に塗りたいっていう時にもすごくいいです。例えば今日はしっかりメイクしてるから少しだけ目頭の潤いを保ちときたいっていう時とかに少量出せるのですごいいいです。最近おでこのシワがひどいのでアイクリーム系はおでこにも塗ります。ただこれあんまり栄養補給っていうよりも、このジメチコンっていうシリコン成分なんですけど、乾燥から守ってくれるっていう役割なので、シワを根本的に改善するっていうよりは乾燥から守るっていうアイテムです。肌の表面にバリアを作るっていうのが分かりやすいかも。その他の保湿成分でいうと、一番はグリセリンが入ってるんですよ。なのでちょっと敏感な時期とかにグリセリンで反応しちゃうっていう方はちょっと使いにくいかも。あとはその皮脂量が多い人も結構ニキビの原因になったりします、グリセリンは。ただその水分を引き寄せて潤いを保ってくれるっていう効果があるので、メインの保湿成分にはなります。仕上がり、根元もしっかりと潤ってくれて、私のハリ肌を作る厳選アイテムたちの紹介でした。よかったら皆さんの渾身のアイテムももしあったらコメントでシェアしていただけるととっても嬉しいです。この動画がちょっとでも楽しかったな、参考になったなと思っていただけたら、よかったらチャンネル登録、高評価ボタンを押していただけると今後の動画投稿の励みになります。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー、行ってきます。